徳の切るところは第一第三の句が帝国の帰とする品事変の関水を妨害せなること第二は帝国を異様する諸国家が帝国に対する直接軍事的脅威を行われることはもちろん経済封鎖のことし適正行為を解除し経済的正常関係を回復すること第三欧州戦が拡大し河南の東亜に波及することを極力防止することであります以上三項にわたる目的が外交交渉によって貫徹せられますならば一人帝国のためのみが世界平和のため誠に幸いであると信じる次第であります